い、今回アクションと飛距離の検証をしていくのは、カイダルアのトランペット250です。水晶フックは ST66 の50と記載があったので、今回前後、BKK のラプター Z の50を前後取り付けています。これで検証していこうと思います。はい、ではタックルの紹介をしていきます。この大ペン図鑑ではアクションや飛距離に誤差が出ないように全て共通のタックルを使用しています。またブログの方では、今回使用したルアーの操作感であったり、得意なシチュエーションなどを、まとめてますので、概要欄からリンク飛びます。ぜひブログの方も覗いてみてください。はい、ではタックルの紹介ですが、使用するロッドが、ゼナックのミュートスアキラ 100H で、リールがシマノのツインパワー8000番、ラインが PE の4号で、リーダーが、フロロの60ポンドで、先端にこのようにパワースイベルがついています。これで検証していきます。カイダルアのトランペット253回弾ける測定していこうと思います。じゃあ1回目いきます。1回目が飛距離 51m です。2回目が飛距離 56m です。はい、3回目が飛距離 49m です。はい、こんな形で今回検証していこうと思います。強い。いやで結果